次はどうする？あっちのお風呂に牛乳と蜂蜜を入れて。何が見たい？何でもいいから言ってみて。歌って踊る暖炉、それいいかも。任せて。リグラーラグリー天まで響け。ガラクタが降ってきた。半人前の魔女の夢は良い魔女になること。悪い魔法を使う魔女、それが良い魔女。何が良くて何が悪いの？考えてるうちはわからない。心を使うんだ。今小さい魔女の大きな夢が始まる。私を良い魔女になってみせます。小さい魔女とワルプルギスの夜。